香川県によりますと、台風21号により高松市で1人が軽い怪我をしたほか、さぬき市で空き家1棟が倒壊しました。道路の路肩や河川の護岸が崩れるなどし、公共土木施設の被害額は7カ所で合わせて2100万円です。農林水産物は水筒やオリーブなどが被害を受けて721万円、またビニールハウスなどの関連施設で463万円の被害が確認されています。ただしまだ調査が終わっていないところがあり、被害額が増える可能性があります。